なんかライオンとか出てきそうな雰囲気あるぞ。いいっすね、ハンターカブ。アズリムチャンネル。大分県2日目の朝です。昨日はもう土砂降りに降られて景色どころじゃなかったんで、今日はこの綺麗な景色を堪能していこうと思います。晴れてよかった。ハンターカブ CT125 に乗るのが初めてなんで、2日間乗ってみての感想も話していこうと思います。 CT125、 街中で見ない日はないってぐらいもう毎日見ますね。乗ってみたいなってずっと思ってたんですけど、やっぱりですね、シートが高い、足がつかないんじゃないかっていう恐怖があって、ずっと挑めずにいたものの、大分で初チャレンジになりました。いや、かっこいい。とにかくかっこいい。気持ちいい。アズリムが今走ってるのは大道街道という海沿いの道です。魚の匂いだ。バトルしないでよ、頼むから。もうバトルしそうなんだけど、前の車。始まったわ。カーブ結構今海から風がすごい吹いてるんですけど、安定感すごいな。いいね、この赤い車体でこの南国海辺を走る気分も明るくなりますね。なんかちょっともう日本じゃないみたい。ここ西海岸っぽくない？シフトチェンジ、ギアチェンジ自体は T125 とテントウムシ号と一緒なんで、慣れてる分走りやすいなーっていう感じはすごいしますね。信号なのでギアを3、ちょっと早く下げすぎたな3、2、2、ちょっと今踏み間違えた。1、ギアのギアのポジションはステップの位置がちょっとね、座る場所も違うから違くて、まだなかなか慣れない。で、あとシフトインジケーターがついてないので、そこはちょっと欲しかったなって気持ちはありますね。普段シフトインジケーターありを乗っているので、それはやっぱあると便利ですよね。後からカスタムでつけたりもできるとは思うんですけど、レッグカフがないとどんな感じなのかなって思ったけど、そんなに振動とか感じない。ちょっと C125 の方が揺れないかなっていうのはありますけど、それはレッグカフの分なのかな。でも安定感はやっぱありますね。サーフだ。アズリムが今気になってるフェリーなんですよ。スケさんうどんだ。これも X で見て気になってるうどん屋さんなんですよ。アズリムチャンネル。そしてアズリムが今どこに向かっているかと言いますと、リベンジ。昨日はこのリベンジ湖に行くぞ。昨日この道をね、雨上がりの雷の中、真っ暗な中走ったわけですけど、画面の立ち寄り光ってる。めちゃくちゃ雷光ってる。でもなんか正直本当にめちゃくちゃ怖くて、もうトラウマになるかなってレベルだったんだけど、いや、このままトラウマになってちゃダメだ、もったいない、自分の壁を破るぞということでもう一回来ました。昼に来ると全然印象が違って、ちょっと怖いですけど、でも涼しいし走りやすいし、これカーブがすっごく多くって
なんかライダーの方とかめっちゃ好きな道だろうなーって思ってます。アジームはやっぱりまだ、慣れないバイクなのもあって、いや言い訳か、ちょっと四苦八苦ですけど集中してますけど、でね、途中でですね、なんて言うんだっけ、溝とかがあっても全然タイヤが太いから、ブロックタイヤだからガタガタ揺れないんですね。ちょっとした悪路も安定して走れて、歩行者注意 OK。 それはすごくこういう道に向いてるなと思いました。 C125 だとね、グレーチング、グレーチングか、グレーチング結構ハマって怖かったりとか、あと砂利も怖かったりとか、ちょっとしたね、道路の凸凹とかもすごい怖い時あるんですけど、いいっすね、ハンターカブ味もブロックタイヤにしてみようかな。 C125 で制限速度40キロ守って走ってます。 OK。 アズリムチャンネル。めちゃくちゃグニグニしてる。おー、空気が美味しい。スピード落とせ。これどっちの車線だ？こっちでいいか。聞こえますか、このエンジン音。思ったよりも静かじゃないですか。アズリムはハンターカブってすごく荒々しいのかなって思ってたんですよ。ハンターっていうぐらいだから。やっぱりアズリムの乗ってる C125 テントウムシ号よりも静かなんじゃないかなってぐらいね、静か。モリアージュはワイルドだよって感じなんだけど、エンジン音は意外と静かで、そこがギャップがあってキュンって感じですかね。すごい走りやすいな。だいぶ慣れてきたかな。あんま調子乗るとね、なんか急に動物出てきたりとか、なんかあった時にあれだから。危なっ、危なっ。今なんか怖い。怖かった、本当に怖かった今。調子乗らずに行きます、アジームは。お、開けてきた。うわー、こんな感じだったんだ。めちゃくちゃ綺麗。あ、日が出てるうちに来るとこんな感じなんだね。お、高速の入り口がある。乗らないようにしないと。まっすぐね。まっすぐってこういうことだよね。おー、全然車走ってないな。涼しい。
こう来た、やったぜ。あの子飛ばせないからさ、絶対あの子の後ろについていけばいいでしょ。こういう時ですね、結構道を譲って先に行ってもらうっていうのが、ゆっくり走りたいので、味はやってますね。こんぐらい車間開けとけばいいよね。煽ってないからゆっくり走ってくださいという合図を出しとく。おー、うわ、すごい。うわー、めちゃくちゃ綺麗だ。なんかライオンとか出てきそうな雰囲気あるぞ。めっちゃ野生のライオン住んでそう。おお、登山口ってことはここから登山できるってこと？ギアを下げて、結構急なカーブだなこれ。怖いのですごくゆっくり回って、でまた3に下げて、わー、綺麗。綺麗だけどカーブも怖い。ちょっと待って。あ、オッケーオッケー、ストレート来た。あー、綺麗だ。めっちゃスピード出ちゃうなこれ。ゆっくりゆっくり。こんな景色だったんだ。やっぱ暗い時と明るい時とは全然その自然の表情って違いますよね。すごいカーブだけど、よかった、後ろ来てないわ。よかった。あ、グニグニだ。そっか、これ行きで通ったグニグニを下りで通るのか。大丈夫、京都を思い出した。京都ベスパでこれをやったんだ私は。あ、展望台みたいなのあるよ。ソフトクリームもあるよ。どこが綺麗かな。ここら辺が写真撮るの綺麗かな。ちょっと休憩。あれ、スタンドどうなってる。止めれない系。嘘でしょ。魚が飛び跳ね、鱗が夕日に照らされて黄色に輝く様を見て金鱗湖と名付けられました。めちゃくちゃ人がいっぱいいる。観光客だらけです。味もその人で。昨日は来れなかったけど無事リベンジ成功しました。やったぜ。ということで、大分での2日間のハンターカブ旅、めちゃくちゃ楽しかったです。ちょっと時間が足りなかったかなっていうのはあるんですけど、
日田市に行きたいとか、あとねハーモニーランドとかサファリパークとかもあったらしいんですよ。めちゃくちゃ行きたかったなーと思うので、また行きたいと思います。とにかく景色が綺麗だった。山並みハイウェイですね。なんと秋も綺麗らしいんですよ。全世界が黄金に染まるみたいな。だからもう一回行きたいんですよねこれから秋だし今ね、もう一回行きたいってぐらい良かった。そして何よりですね、ハンターカブで巡れたっていうのがめちゃくちゃ今回良かったなって思うんですよ。山道をねいっぱい走りましたし、しかもですねガソリンがたくさん入るんですよ。テントウムシ号と比べても結構そこが違うなと思いまして、ガソリンの心配をしないで走れるっていうのが旅にはめちゃくちゃいいんだなって実感して、心がちょっと揺らいじゃいましたね大分に行ってらっしゃい。